ジで勝ったぞ今のマジで。そうそう、あれさ俺やらせと思ってるでしょ。結構ねあのガチでなあのやばいっすから。失礼ですよ、俺に。そう、どう思ってますか。いや、これ多分ね、俺ね、親指の位置がおかしいよね。まあ、それはスライダー回転します。基本は、基本は、もうここだよね、だよね。真下。いや、投げづらくない？投げづらいよ、俺。そう思うじゃないですか、意外とそうでもない。あの、こうでもいいし、こうでもいいし。イップス研究家の人が言ってないけど、なんか、イップスのやつって、こう持つやん。いや、親指に力が入っちゃうらしい。グッて。だから、普通は、こっちやろ。そうそうそう。で、この間さ、あのニュージーランドの子たちとピッチング受けたんやけど、はいはいはい、その子はこっちに力入れるって言ってた。こっちの薬指と小指に、あ、もうそうっすね。そう、基本そうっす、ね、こうガッてこう、こっちでロックして、こっちは 楽にしてるらしい。こんなとこ力入らんやけど。もちろん俺薬指っすね。え、マジやっぱりやば。薬指と人差し指かもしれないっすね。そうロックしてそれを添えるみたいな。あ、そう、小太郎もそうやって持ってた。そう、うん、で、あの、だから俺はこっちに入りすぎてね、わかる。そうっすね、ここでロックかけちゃってるらしい。そうっすね。だから、ザシってこっち意識でやってみよう。基本、こうして、あ、柔らかく、柔らかく、柔らかく、向こうさんはこう。確かに、いや、そうそれ俺はここからね、うん、そう、それ、ね、そう、それが言いたかった。でもさ、これでさ、結構速い球投げれるから。なんか俺、前言われてた。いや、もっと速いね。キレとか、お前150投げれるって言われた。キレと伸びがポテンシャルはね、これだけで。今言われてる。あの、こっち側でちょっと意識。こっち側のほら、プロの選手もほら、近い距離で蹴っちゃうと、なんか近いのに回転がすげえ。ああ、いいそうっすね、これ。でもそういうこと。あ、大場さんでもそうだと思う。そうそう、投げづらくない？回転が。もう、とりあえず腕を振る。あ、腕を振る。お、それやりたい。え？あ、今のはやばい。ボーボー。それ。ちょっと軽くね。やばくない？だから握り変えるとさ、だいぶ違うよ。くっつける。ちょっとさ、握りあの変わってなんかバラバラになっちゃって、くっつけるらしいっす。お気に入ってるよ。グッド。ちなみにほら、プロの選手さ、弾くとさ、押すんじゃないですか。そう、ないから。思った。なぞってるよ、俺。なるほどね。マジでさ、もうサムネできまくってやばいんだけど。やばい。それ、ピュッて。あ、じゃあ、お前。これさ、やばくない？だからさ、みんなさ、心配するじゃない。向こうやばくねっつって。こんな俺、近距離投げるんだ。ほんとだ。やばいよね。確かに。壁作ろう。来た。はい、来ました。見ましたか、今。今ね、体使ってなかった、結局。あれさ、キャッチャーボールつけた方がいいぞ。やばいっすね。まあ、これからっすよ。うん、これから頑張っていきましょうよ。あの、2週間ぐらい投げてなかったから。そうそう。まあ、これを着てる限り大丈夫です。これ着てるからちょっとなんか1通今もう60何枚打ってます。
そんな売れてんの、はい、じゃあメルカリで売りますか。やめやめちょっとさ、それよりもさ、長編 TV ちょっと俺ヤバくない？大丈夫？ちょっとやばいっすね。これちょっとあのさ、いや近いから多分、あ、まあまあね、うん、近いのもあるけど、いつもはまだ投げられるんですけど、ちょっと今年初投げということで一番苦手な近距離だったちょっと身も心も痛めつけるんですこれからちょっとね、また僕の方でもね、中距離遠投とかで、ね、いろいろやっていきたいと思いますので、今後も応援していただければと思います。はい、皆さん心配かけてすいませんでした。はい、はい、この動画いいと思ったらチャンネル登録よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。今翔平 TV を見ている方1名様にプレゼントしたいと思います。大丈夫です。何？どっから？はい、応募条件はこちらの前原スポーツさんのツイッターとインスタフォロー、そしてもう翔平 TV のチャンネル登録はもう終わってると思うんで、翔平 TV のインスタフォロー、前原スポーツさんのツイッターとインスタと翔平 TV のインスタフォロー、こちらを応募条件として、当選発表はバレンタインデーの2月14日にしたいと思います。なので応募最終締め切りは2月の13日までにしたいと思います。それではお会いしましょう。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではお会いしましょう。翔平 TV T シャツオンラインショップで購入できます。女子プロ野球選手や野球人みんな着てます。I'm gonna keep it.